これはすごいね。まあ幅は狭いけど滝です。滝これはさ、スキーで来るべきだったんじゃないの？これスキーで来るべきだったんじゃないの？これはさ、サマースキーで。これ1キロぐらいあるってね。結構長いね。結構距離ある。ね、あの上からだよね。そうそうそう。結構あるね、そう考え。楽しめそうだね。そう。これ専用の、自分の板じゃなくて専用の、取って借りる。いや、自分の板持ってきてたよ。あ、自分の板で。いやー、これやりたいなー。これもね、やりたいやりたいと思いながらね、やれてない。よくわかる、なんかこの案件エッジ、わかる、なんかエッジ、これはエッジで滑らないとダメよね。そういうことだよね。そうしたいと思う。そうそう、ずれてダメなんだろうね。意外とエッジを効かせるトレーニングにはなるんだろうね。防御のいい練習にもなるんだろうね。だろうね。いやー、これはちょっと練習来なきゃいけなかったんじゃないかな。板持ってくればよかったの。レンタルするんじゃない、フルレンタルで。今日はとりあえず山を登ろう。ね、楽しそうだね、うん、これ、うん、これもいいね。いや、これ夏に見ちゃうとやりたくなるね。これいいね、結構来てるね。これやらなきゃダメだよ、うん、まあいいよ、行こう。まあ、今日の 目的は今日は山だ。そう、山を歩いて登ると。はい、行こう。さてゴンドラに乗ってトレッキングの始まりです。何分、10分ぐらいでしょ。10分ぐらい歩けば1時間ぐらい。そう1時間これ短縮らしいよ。ほら、ビスラボいいね。さあ、ゴンドラ終点が見えてきた。確かに高級な斜面な気がするね、うん、いや、歩いてるだすか、あれ。あれ歩いてるだ、あれ。ちょっとここは歩けんなこれはちょっと、あ、いるね、人いるでしょ。いる。ちょっと見えにくい。草に埋もれてた。いるね、人。いるでしょ。ここはちょっと歩けんぞ。あ、いるちょっと特殊な例かもしれない。さあ、さっき我々はゴンドラ。あ、だって右側もほら歩いて登ってきてるんじゃん、あれ。我々はここはちょっと楽というかショートカットさせていただいてそれでもだって5時間とか6時間とかなんだろ。もう十分よ。いかに間をさカットするかだから。これも大事。大事、これも大事よ。はい、おはようございます。おはようございます。あ、涼しい。ゴンドラを降りたら涼しい。あ、そうこんなん、ここで写真撮ったことあるもん。これで撮ったこれでもさ、登り始めていきなりこれよ。
れは結構本格的な登山だ。ちょっとこれはさ、舐めていたぞ。毒キノコ発見。これはやばいんじゃないかい。これは食べちゃダメだろうな、きっと。気をつけよう。あ、疲れた。最初の休憩ポイント到着。ここまで 1.5 キロ20分。周囲は霧、真っ白。遅いぞ遅いぞ遅いぞしんどいね。はい、お疲れさん、一回ここで休憩しよう汗かくね。俺はカロリー消費するから。道幅狭くてここ危ないね。右側すぐ崖だし、これちょっと危ないよ。 YouTuber 転落死とかよくある YouTuber 転落死よくある。僕大丈夫、 YouTuber じゃないから。ほら、こことか結構危ないね。ほらほらほら、右側気をつけといてないか。これはマジ右側やばい。これ終わりよ、終わり。踏み外したらこれ終わりよ。もう探さないで。そしたらここがね、狭いのよ。え？首からぶら下げてくれよかった。そりゃそうだ。これが、うわ、ちょっとこれは危ないよ、岩がさ。マジそれよ。よいしょ。危ない危ない。この岩がなかなか危ないのよ。そうそうそう。いやー疲れた。2つ目のチェックポイント、標高1669。ちょっと霧が晴れてきた。いやでも疲れたな。ここまで、向こうはだいぶ晴れてる。さて、ちょっと下りで足場がまた悪くなってきたね。そうそう、右側の景色がさ、このよいしょ、右側の景色が崖なのよ。もうよいしょ、ずっとこう尾根伝いに歩いてるから。下のあの山、尾根伝いにずっと来てここに至る。そしてさらに尾根をずっと歩き、あの山に向かうと。あ、疲れたよ。とりあえず一回休憩。それにしても崖が危ないね。ひたすら山の尾根伝いを歩く歩く歩く。目的地はこの山の山頂。まだまだ30分ぐらいかなと。よいしょ、頑張ってこう。よーっしゃー、で、山頂に到着。
1709m、 標高 1709m にもなるとコンビニのこのお弁当もちょっと膨らむね。パンとかもっとね、パンの袋はもう本当に膨らんでる。ここはちょっと難関だね。ここはちょっとね、普通に歩けないもんね。昨日そう、ちょっとこれは厳しかったよ。さあ、まだまだ向こうまた霧になっちゃった。俺もこれで幻想的にいいから、向こうは晴れてるんだ。そう、まあ、雨さえ降らなければ住宅言わずに気をつけていこう、一歩一歩。さあ頑張って。疲れておりますね。おい、止まってんじゃん。大丈夫だ、右の次に左を動かせば大丈夫だから。一歩が出てこない。右左、右左よ。出てこないね、一歩が。頑張って。その時は負けないで歌うの。疲れた。はあ、袋。さすがに疲労感が出てきまして、ここもちょっと一気には登れそうにないな。まあ、ちょっとずつ安全に登るのが大事なんだけど。お、来た。足がプルプルする。ここまた登るよ。一気に。もうこんぐらいだな、あとは。うん。ここ一気に登らないと。頑張ろう。さて、フクロウの中継点が見えてきたよ。多分ここで一回休憩取ろう。はあ、景色もよく、よかったよかった。これぐらい見れれば OK だ。おお、いいじゃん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 。なんだっけ、これ一気に取った釜紙ね。晴れてきたね。ちょっと晴れてくると暑いね。あと何分な、1時間ぐらいで降りれるの。あれ、もう一個休憩エリアがあるんだっけ、中継点が。どっかあるね。そこまで頑張ろう。あれ、わしがたけね、わしがたけ、遠くに見えるの。わしがたけスキー場。暑い。おお、こうなってんのね。足元に気をつけながら。おっ、危ね。下りは一気に降りよう。いや、いいじゃない、でも晴れて天気予報当たったね。おお、狭いな、ここ。ほれ、めっちゃ狭いよ。左が注意ね。傾かないように。これが、危ない。ここも余裕だね。いいね。下坂は太もも前方の筋肉が疲れるね。この岩
ガババ。ちょっと注意してゆっくり歩く。特に滑りやすいし。トンボすご。何これ、めっちゃすごいよこれ。これ映像で映るのかな、わかんないけど、マジすごいよ、トンボだらけよこれ。そろそろゴールなんじゃないのかしらね。よいしょ、5分以内にはゴールだね。残念、まだだね。まだなんじゃないの。おお、どれ、まだですね。もうちょっと本当にね、足プルプルよ。おい、踏ん張りが効かないというかさ。え？うんうん、ありがとう。ぐちゃぐちゃだったりするし、また登るぞ。さあ、おたぶね。さあ、いよいよゴールなんじゃない？って言いつつ何回目だろう。トトロ出てくるかな。残念、まだでした。まだですね。ね、大変よ。このカーブの先じゃない、このほらピンクのこのなんかさ、札覚えてるぜ。ちょっとトレーニングだね。ちょっときつかったな今回のはね。まだつかないし、もういつついてもいいんじゃないの。うん、もうなんだっけ、両国国技館は見えてるはずなんだけど。さて、まだかまだかと思ってたけど、よいしょ、今度こそ終わりよ、ゴールよ、これでゴール、ゴール、気をつけて最後まで。危ない危ない危ない。もう足が上がらなくなってきたよ。最後気をつけて。もうゴンドラステーションが見えるから、これゴール。よいしょ。さあ、いよいよ終わったぜ、ゴール。よし、ゴールでーす。いやー疲れた。危ない、無事ゴール。